イエスはお答えになった。第一の掟はこれである。イスラエルよ聞け。私たちの神である主は唯一の主である。心を尽くし、精神を尽くし、思いを尽くし、力を尽くしてあなたの神である主を愛しなさい。第二の掟はこれである。隣人を自分のように愛しなさい。この二つに勝る掟は他にない。お祈りいたします。ご在天の父なる神様、あなたの皆を心から崇めます。今日もひとしおの寒さの中、私たち招かれて礼拝に預かりますことを心からありがとうございます。すぐ1週間をお守りの中に置いてくださりありがとうございます。これよりの1週間もどうぞこの礼拝であなたの御言葉を糧にあなたを見上げて歩める1週間としてくださいますよう、今ここに心を強めてください。ご病気やご都合でこの礼拝に集えない方々、あの方この方を思います。どうぞ私たち以上にあなたの祝福を注いでくださいますようにお願いいたします。昨日の世界一人野原祈りの会を祈りの中に終えることができましたことを心からありがとうございます。また本日は礼拝の後に私たちの教会の新年度を考える会を持とうとしています。どうぞ共にいてくださって良い時となりますようにお守りください。この祈りを感謝を持ってイエス様のお名前によってお捧げいたします。それでは皆様ご起立お願いいたします。今月の賛美です。新生賛美歌623番、日は満ちて。Soon
増します。我らの父よ、願わくは皆をあがめさせない。むくみをくださない。見心の天になることと地にもなされない。我らの日曜の帰りを今日も与えたまえ。我らの罪を犯す者を我らに許すごとく、我らの罪を許したまえ。我らの心に合わせず、悪より救い出したまえ。国と力と栄とは限りなく何にもなれなったり。アーメン。続いて主題聖句です。求めなさい、そうすれば与えられる。探しなさい、そうすれば見つかる。門を叩きなさい、そうすれば開かれる。ルカによる福音書11章19節。標語です。共に主を信じ、主に仕えよう。どうぞご着席ください。主法の裏面、お知らせの欄を最初にお知らせいたしますが、その前に今日初めてそれでは本日は午後1時から新年度を考える会を持ちます。ぜひ皆さんご出席ください。今年度の歩みを振り返って来年度の活動の策をご一緒に行いたしましょう。次週1月31日は礼拝後聖歌隊の練習がありますので、聖歌隊の方は覚えておいてください。2月度の礼拝計画表と祈りのカレンダーが配布されています。ご活用ください。また教会の皆さんには1月度の羊会の議事録をお配りしていますので、ご一読くださいますように。次年度の主題聖句と標語を募集しています。2月7日まで受付にボックスが置いてありますので、受付に用紙が置いてありますので、それに書いていつものようにボックスに入れてください。2月7日までです。用紙を用意忘れました。後で置いときますから。礼拝後には分かりますのでお願いいたします。塩山先生は明日1月25日月曜日午後2時から教会と神学の学習会で共同教会におかけです。また1月26日火曜日は午後2時から障害者と教会委員会を板橋で行われますが、これにご出席の予定です。その他ご報告ご連絡のある方。はい。先週は皆さんにお祈りいただいて本当にありがとうございました。先々週ちょっと2回ほど父が違う県ですけれども救急車で何度も来たりしてちょっとバタバタしてここを切って眉毛の上を切って手に怪我をしたのでちょっと頭も打ったりしてちょっと心配な状態だったんですけども、おかげさまで前の状態に落ち着きましたので、ありがとうございます。引き続きお祈りいたしましょう。それではプログラム進行いたします。10分の1と捧げ物、お祈りの家事兄弟にお願いいたします。主イエスキリストの父なる神様をお願いいたします。神様、本日もまたあなたのことに私たちを集めてくださってありがとうございます。今ここに来られない方たちにもあなたよりの慰め癒し、祝福が与えられますようにお願いいたします。これからあなたに与えられたものの中の一部をあなたにお返しいたします。いつもたくさんのものを与えてくださってありがとうございます。どうかあなたのお役に少しでも立てるように使われることをお願いいたします。この祈りを私たちの主イエスキリストの皆を通して神様、あなたの御前にお捧げいたします。アーメン。
それではお座りのまま賛美をいたします。新生賛美歌10番、主の皆により。それでは続きまして聖歌隊の賛美、新生賛美歌398番、緑の幕。「
聖書朗読を手話で小竹兄弟、その後シェマ・イスラエルと題してメッセージを重山先生にお願いいたします。新明記6章の1節から15節と手話で読みます。これはあなたたちの神主があなたたちに教えと命じられた戒めと掟と法であり、あなたたちが渡っていって得る途中で行うべきもの。あなたもあなたの子孫も生きている限り、あなたの神主を恐れ、私が命じるすべての掟と戒めを守って長く生きるためである。イスラエルよ、あなたはよく聞いて忠実に行いなさい。そうすればあなたは幸いと飢え、父祖と神主が約束された通り、父と蜜の流れる土地で大いに増える。聞けイスラエルよ、我らの神主は唯一の主である。あなたは心を尽くし、魂を尽くし、力を尽くしてあなたの神主を愛しなさい。今日私が命じるこれらの言葉を心に留め、子供たちに繰り返し教え、家に座っている時も、道を歩く時も、寝ている時も、起きている時も、これを語り聞かせなさい。さらにこれを印として自分の手に結び、覚えとして額につけ、あなたの家の戸口の柱にも書き記しなさい。あなたの神主が先祖アブラハム、イサク、ヤコブに対してあなたに与えると誓われた土地でにあなたを導き入れ、あなたが自ら建てたのではない大きな美しい町々、自ら満たしたのではないあらゆる財産に満ちた家、自ら掘ったのではない貯水池、自ら植えたのではないブドウ畑とオリーブ畑を得、食べて満足するとき、あなたをエジプトの国奴隷の家から導き出された主を決して忘れないように注意しなさい。あなたの神主を恐れ、主にのみ仕え、その皆によって誓いなさい。他の神々周辺諸国の神々の後ろに従ってはならない。あなたのただ中におられるあなたの神主は熱情の神である。あなたの神主の怒りがあなたに向かって燃え上がり、地の表から滅ぼされないようにしなさい。なんだかこのところとても忙しい毎日を送ってるんです。先週は昨日の前に金曜日に白子にありますカトリックの修道院に招かれまして、そこでお話をしてくれと、それからバプテストのことを知りたいとおっしゃったので、ここ行って1時間半ほどお話をしたり、いろんな質問がありました。バプテストって何ですかこんなことがありました。昨日はここでキリスト教一祈祷週間の茂原の集いがあって、茂原大網地区の6つの教会から50人近い
人が集まってきて、一緒に聖書を読んで賛美歌を歌って祈ってメッセージを聞きました。知識はカトリックの神父さんと聖公会の高田司祭のお二人は白いガウンなんか着てました。私は普通の背広で違いがはっきりするんですけども、でもそういうこう違いを超えてなんか一緒に礼拝を捧げるということの喜びを本当に感じることができました。地の塩、世の光としてこの茂原大湾地区に一緒に証しをして御言葉を伝えていこうというなんかそういう喜びをみんなで分かち合うことができたんですね。この地に神の言葉が広がるように本当にこう祈って一緒に良い時を過ごすことができました。その後の交わりの時間もとてもこういい時だったと思います。みんな終わらないんでどこで終わりをしようかと言ってそんな本当に話が弾んでいました。本当になんか人口の 1% はキリスト教徒は 1% だって言われてるけど、この周辺例えば20万人か30万人いたら 1% だったら2000人か3000人いていいはずなんですけども、クリスチャンがいろいろ数えても200、300人しか見当たらないんですよね。まだまだ私たちこう働きが足りないっていうか思い切って出ていかなきゃいけないなってあると思います。さて今新明期というところを読んでいます。シナイ半島から今のパレスチナ地方に出ていったですね、シナイ半島にずっといて40年さまよってきて、そこからこの地方にやって今この辺りにもいるんですけど、この辺りにモーセがいて思い返してるんですね、今までどうだったかっていうことで、先週までの話でここにある2つの大きな部族を攻め滅ぼして戦いに勝利を得て、イスラエルの民はいよいよこのカナンの地っていうところ、こっち側にヨルダン川のこっち側に入っていく準備を今してるわけですけども、そこに行くときにあなたたちは注意しなければいけないということをいくつか言ってるんですね。それが今日の聖書の箇所になります。それから手話で読んでくださったのを私も読みながら、この2節3節、あなたもあなたの子孫も生きている限りあなたの神主を恐れ、私が命じるすべての掟と戒めを守って長く生きるためである。イスラエルよ、あなたはよく聞いて忠実に行いなさい。そうすればあなたは幸いを得、父の神主が約束された通り父と蜜の流れる土地で大いに増える。さっきのヨルダン川を渡ってカナンの地に入る前に本当に注意すべきこと、あなたたちが心すべきことというのをここで2節3節で語っているんです。でその注意すべき内容は何かというのがこの後出てくるわけですね。でそれがここにある4節ですね。聞けイスラエルよ、我らの神主は唯一の主である。まずこのことをよく覚えてくださいっていう。でこの「聞けイスラエルよ」っていうのは元のこの当時のこの人たちが使ってたヘブライ語とかアラム語ではシェマーイスラエルって言うんですね。でシェマーっていうもう本当にユダヤ人の中で一番大事な祈りだと言われているシェマーイスラエル。イスラエルよ聞け、我らの神主は唯一の神である。このことを決して忘れてはならない。イスラエルの人たちの信仰の一番中心の祈りというか
1日2回はこの祈りを祈りなさいと言われてたようですね。主なる神がイスラエルのために一番最初に伝えたかったことは、神は唯一の神である。で、そういうところだったんですけども、このイスラエルのために一番先祖だと言われているアブラハムが出てきたところはカルデアというところですね。もう今のイランの土地になるんでしょうかね。そこらあたりは本当に多神教の国でした。神々がいくつもいて、そんな中でそこから出てきて、そしてずっとさまよったエジプトも、こに来たこのエジプトも多神教の国ですね。神々がたくさんいた神々、それからこれから入っていこうというこのカナン地方もいろんな偶像を作ってそれを拝むという神々を支配しているところだったんです。そこになんていうかな、まあ私たちはこの世にあるいろんなものを見ると、それが恐れになったり、多くの頼ったりする、目に見えるものに頼っていきたい、そういう習性を持っていると思うんですね。日本でも大きな木があったりすると、それから大きな岩が海の中にあったりすると、そこにしめ縄を張ってなんか神様にしてしまう、そんなところがありますよね。ちょっとなんか偉業を成し遂げたって言われてる人を神様にしてしまって、東郷神社だとかいろんなのありますよね。そういうのを作ってしまう、そういう中で、モーセの時代には木や金で作った神偶像もたくさんあったと思うんですけども、今の時代はそういう目に見える神社だけではなくて、お金とか名誉とか、場合によっては何々私が中心にしている主義だとか、そういったものを神にしてしまうこともあるんじゃないでしょうか。そんな中でこの聖書は、主なる神はただ一人の神なんだということを宣言しておられます。ただ一人の神がこの宇宙を作って、この地球を作って、自然を整え、そして人間も作られた、そういうところで告白してるんですね。ただ一人の方を信じて、信仰を告白して従うこと、それが聖書の神が求めておられることなんです。このただ一人の神を信じる、神を礼拝することによって、私たちは平安を得ることができて、そういうことをここで民に言ったわけですね。当時本当に周りが多くの神々に囲まれて、それを信じることが普通だった社会の中で、ただ一人の神を信じるということ、ユダヤ人にそのことを植え付けていったわけです。これは素晴らしい信仰告白だと思うんですね。我らの神、主は唯一の神である、そこを宣言しているわけです。で、この唯一の神をどうやって信じた、そして何をしたらいいかというのが次の5節に書いてあります。それは、あなたは心を尽くし、魂を尽くし、力を尽くしてあなたの神、主を愛しなさいということですね。主なる神はただお一人だというのを宣言した後、その神、主を愛しなさいというふうに述べられています。神を愛するってどういうことなんでしょう。この当時の言葉はこの聖書が書かれたのはヘブライ語なんですけども、そのヘブライ語からギリシャ語になったのは
新約聖書の中で出てくる愛というのは、皆さんもご存知だと思いますけど、名詞で言うとアガペ、愛、それから動詞で言うと愛するというのはアガパオという言葉で、神様と人との関係のことを表す言葉になっているんですけど、このヘブライ語で出てくるこの言葉は、必ずしもこの愛するという言葉は神様と人の関係だけで用いられているわけではないんですね。一般の人間同士の愛、それから世間のいろんなものを愛するということに使われる、普通に愛する、大事にするという言葉に使われています。例えば食べ物とか、それから眠り、私は眠りを愛するという言葉が聖書の中で出てくるんです。土地だとか知恵だとか、そういうものを愛するというふうに出てきて使われています。でもそれが神様と人間の間に使われる時には、それはどういうふうに使われるかというと、神様と人間との契約、約束なんだということを、約束を忠実に守るということを愛するという言葉で表現しているんですね。だから神の人間に対する愛は、例えばイスラエルの民が選ばれたこと、それが神の愛、現れの一つね。それから一方、人間の側から神に対する愛というのは、ただ一人の神に喜びを持って従い、御心によって歩んでいくという、それが神様の愛に応えて生きていくというのが愛だということでございます。この聖書の中では言っています。神が愛しておられる、そしてそれにおいて人々が神に従う、これが新明記で言ってるこの愛の形なんですね。でこのシマ・イスラエルという4節5節で始まる言葉は、本当にユダヤ人を大事にしている。それから2000年経って、これ2500年ぐらい経ってます、この新明記書かれてから。それ経っても今もユダヤ人たちがこのシェマ・イスラエルというのを本当に大事にしているようです。でそれはなぜかというと、この後にこう書かれている。今日私が命じるこれらの言葉を心に留め、これはあなたたちはという主語がついている。あなたたちはこれらの言葉を心に留め、それだけではなくて子供たちにも繰り返し教え、子供たちにも繰り返し教え、家に座っている時も、道を歩く時も、寝ている時も、起きている時も、これを語り聞かせなさい。いつもいつも語り聞かせなさい。大事な大事な言葉なんだということをここで言ってるんですね。でただ話すだけじゃなくて、さらにこれを印として自分の手に結び、覚えとして額に貼り付け、あなたの家の戸口の柱にも門にも書き記しなさい。そんなことはねある。でも本当にこういうことをやったら、聖書をこの言葉を書いた紙をこの箱の中に入れて額につけたり腕につけたりしているようなんです。それから家の戸口の柱にも書きなさいっていうから、なんかこんなケースを作ってね、ケースの中にその新明記の言葉と、それからもう一つ一箇所大事な言葉があるんですけども、その2つの箇所を書いた言葉をこの中に入れて、門の柱に貼り付けておくらしいんです。私はそれを見たことはないんですけども、それを貼り付けて出入りする時は、家に出入りする時そこにちょっと触ってですね、必ず右手の指先で、これメゾサっていうらしいんですけど、これに触って、それを指先を口づけして、詩篇の言葉があるんですけども、あなたのいで立つのも帰るのも主が見守ってくださるように、今もそして常しえに、詩篇の言葉があるんです。それを唱えて
家を出る時にから帰ってくる時にしてたらしいんですね。まあ私たち行ってきますとかお帰りって言いますけども、それと同じような言葉を詩篇の言葉、今読んだあなたの出る時も帰るのも主が見守ってくださるように今も教えにというのを言ってから出てくるんですね。そういう習慣だから、さっきの聖書のことは本当に身につけて覚えていることのようですね。私たちも日曜日ごとに教会の標語とか主題聖句を読みますけど、なかなか覚えられないですよね。で、この言葉の言葉ですね。ここだ。あなたは心を尽くし、魂を尽くし、力を尽くしてあなたの神主を愛しなさいという言葉、これ新明記の言葉なんですけど、どっかで聞いたことありませんか？福音書の中に出てきますね。イエス様がおっしゃってる22章にあるファリサイ派の人とか律法者たちがイエス様に対して、先生、律法の中でどの掟が一番大事なんでしょうかと聞いたっていうんですね。で、それに対してイエス様は、律法の中でどの掟が最も重要でしょうかという問いに対してイエスは言われた。心を尽くし、精神を尽くし、思いを尽くしてあなたの神である主を愛しなさい。これが最も重要な第一の掟である。イエスもおっしゃってる。ちょっと言葉が違うかもしれないけど、これは旧約聖書をギリシャ語に訳した訳があって、そのギリシャ語訳の方をここは使ってるんだと思うんですね。イエスもこれが第一の掟であるとする。で、ただイエス様ね、素晴らしいのはこれだけで終わりじゃないんです。第一だとおっしゃってるということは第二もある。第二もこれと同じように重要である。それは何かというと、隣人を自分のように愛しなさい、そうおっしゃってるんですね。イエス様は神を愛しなさい、それが一番だ、神様を愛するのが一番だというのを本当に第一におっしゃってるんだけども、第二と言ってるけども同じようにという、同じように重要であるという、それと同じように隣人を自分のように愛しなさい。上と下の神様とつながりじゃなくて、この地平の中で隣人とのつながりも大事にしなさい、イエスもおっしゃってるわけです。これはレビ記というところの旧約聖書にある言葉なんですね。で、質問した人たちに対して第一の答えをこれをイエス様答えておられるんだけど、この言葉というのはもう一日何回も祈ってる言葉なんです、ユダヤ人たちはね。だからよく知ってる言葉なんで、これを言われたら、ああそうかと思ったかもしれない。イエス様はこれが一番だよって言ったら、あ、そうなのか。でもそれで終わらないで、あなたの隣人を自分のように愛しなさい。そこがイエス様の素晴らしいところですよね。これは国になって本当に一つの言葉になっているとイエス様おっしゃってるわけです。ですからこの後今日読んだ聖書では10節から15節まで、これから入っていく土地には大きな美しい町があるし、財産で満ちた家があるし、貯水池もぶどう畑もオリーブ畑もそこにある。そこ実ったものを食べて満足する。手話でさっき読んでくださったの、本当に食べて満足するっていうのがありましたね。で、そういうところを約束の地に入っていいよと神様は約束してくださって、
主なる神はイスラエルの民を必ず祝福で満たしてくださると約束してくださる。そんな時にですよ、祝福、これらの祝福は自分の努力でできたものでない、自分の力で勝ち取ったものではない、そのことをしっかり覚えていなさいっていうのをずっとここら辺に書いてある。忘れないようにしなさい。あなたをエジプトの国奴隷の家から導き出された主を決して忘れないように注意しなさい。そうイエス様はおっしゃっております。私たちは本当に忘れっぽいんです。恵みがいただいてもそのことをすぐ忘れてしまって、なんか自分の力でやったように思ってしまう。その恵みは神が備えてくださったものであるということを言っているんですね。そして13節から15節まで読んでみましょうね。あなたの神主を恐れ、主にのみ仕え、その皆によって誓いなさい。他の神々、周辺諸国の民の神々の後に従ってはならない。あなたのただ中におられるあなたの神主は熱情の神である。あなたの神主の怒りがあなたに向かって燃え上がり、地の表から滅ぼされないようにしなさい。こんなことが最後に書かれています。なんかちょっと激しい神様の言葉ですよね。ここに情熱の神と書いてありますね。これは皆さん口語訳で覚えてらっしゃると、妬む神だって書いてあるんです。妬む、口語訳では別にね、そう書かれていました。私たちの信じる神様というのは本当に妬むほどに私たちを愛しておられるんだ、そんなことを僕は言っています。ではじゃあそうしないように、ここにあなたはエジプトの国奴隷の家から導き出された主を決して忘れないように注意しなさい。忘れないようにするにはどうしたらいいんでしょう。まず私たちの頭に浮かぶのはイエス様の生涯なさったこと、語られたこと、なさったこと、それから十字架の死、それからよみがえり復活を、それを思い起こすことですね。イエス様の生涯をずっと思い起こす。それはどうやってするかというと、一つは第1の日曜日にしている主の晩餐式というのがありますね。あれはそのイエス様の生涯を思い起こす、それからこの神の恵みを忘れないようにするために私たちが行っていることなんです。それからもう一つはこうやって皆さんと一緒に集まって礼拝を守って共に聖書を読む、賛美を歌い、祈り合い、そして神の言葉を聞き続ける。聞いておしまいではなく聞き続ける。それが私たちに求められていることなんですね。それと自分で時を作って聖書を読んで祈って、そういう時を持つことも神様の愛を忘れないために大事なことじゃないでしょうか。今日はこの後新年度を考える会を迎えます。そこでも私たちは今年度のいろんなことを振り返りながら、良かった点も悪かった点もあるでしょう。振り返りながら、その中でやっぱり神の祝福を思い起こして神の愛を忘れないようにする。決して忘れないように注意しなさいと言われていることをここでもやってみたいと書き出してみたら、どんな恵みがあったんじゃないでしょうか。そしてその上でこの教会に、この土地に置かれている、この場に置かれている私たちの
なすべき務めが何であるかというのを探し出していきたい。新しい年度の方向の柱にしていきたい。そういう時をこの法に持とうとしています。どうぞその時を覚えてください。神の愛を忘れない、決して忘れないように覚えを毎日を過ごしていきたいと思います。お願いいたします。しばらくこの神様に向けてお一人お一人お祈りをしてください。神様、私たちがただ一人の神であるあなたを信じ愛し、そして同じ人を愛する生き方をしていくことができますようにお祈りいたします。そのような生き方ができるように私たちを日々導き支えてくださるようにお願いをいたします。そのために今日は新年度を考える会でこの歩んできた道を振り返り、あなたの祝福を数えてみます。どうかその時にあなたの心にかなった話し合いができますようにお祈りをいたします。そしてみんなであなたの御言葉を朝鮮軍師大網白里山地区に伝える働きを担っていくことができますように願いますので、どうぞそのための力を与え、お支えをお願いをいたします。この祈りを主イエス・キリストの皆を通して御前にお捧げいたします。アーメン。それでは皆様、起立お願いいたします。賛美をいたします。新生賛美歌の170番、思いを尽くして主をたたえ。主を
弟たち、喜びなさい。完全なものになりなさい。励まし合いなさい。思いを一つにしなさい。平和を保ちなさい。そうすれば愛と平和の神があなた方と共にいてくださいます。主イエス・キリストの恵み、神の愛、聖霊の親しい交わりがあなた方と一同と共にありますように。アーメン。アーメン。以上をもちまして今朝の礼拝を終了いたします。新年度を考える会は1時からですので、